椎名ちゃん街中応援委員会、今日の話題はこちら。小さなコンピューターを駆使しておもちゃ作り、キャンプクリケットワークショップについてお届けします。本日のゲストは SCSK ニアショアシステムズ株式会社秋田開発センターの木野まさるさん、そして佐々木あやさんです。よろしくお願いします。お願いします。まずはお二人が勤めるこの SCSK ニアショアシステムズ、こちらどんな会社なんでしょうか。はい、当社はですね、今田美穂さんのテレビ CM をやっている SCSK のグループ会社になります。はい、主な仕事としてはシステム開発を行っているんですけれども、うんうん、全国で12の拠点がありまして、各地でその地元出身の方や地元にゆかりのある社員がたくさん働いています。うん、でここ秋田開発センターはですね、秋田県や秋田市のと立地協定を結んでですね、2020年4月に開設をしたばかりになります。2020年4月、はい、こちらあの岩手に続いて東北2拠点目になるんですよね。はい、あの今システム開発とありましたが、例えばどういったもの。はい、そうですね、企業の中で使われるのが一番多いんですけれども、はい、一番分かりやすいのはインターネットで買い物をする時の、はい、あのウェブサイトだったり、はい、あれの中身とか仕組みを作るのが一般的に分かりやすい仕事かなと思います。なるほど。はい、そんなシステム開発に携わっていらっしゃる木野さんたちが今回あの開催するイベントがこちらです。キャンプクリケットワークショップということで、子どもたちを対象にしたワークショップが開催されます。こちらどんな企画なんでしょうか。はい、乾電池で動く小さなコンピュータークリケットでプログラミングの楽しさを体験できるワークショップです。はい、クリケットにモーターやスピーカーといろいろな素材、みんなのアイデアを組み合わせてプログラミングして動くおもちゃを作ります。はい、2人1組になってゼロからアイデアを出し、素材を組み合わせて工作、それをどう動かそうか、どんな音を出そうか考えてプログラミングして作品を作り、最後は発表会をします。うん、今お写真でその小さなコンピュータークリケットありましたが、こちら実際にはどれぐらいのサイズなんでしょうか。お子さんの手のひらに乗るような小さいサイズです。そんなに小さいんですね。風花さん、コンピューターって私の知る限りでは、最初中学生の時に初めてコンピューターを目にしたんですけど、もうこんなでかくてもう動かない、テーブルの上にドシンと置いたまま、はい、奥行きもすごくあって、はいはい、そうですね、とても運べないものだったのに今こんなになってるんですか。はい、いやだって我々の時なんてフロッピーディスクですよそう、これもうフロッピーディスクだけで結構ねかさばる。今ないですよね、フロッピーディスクなんて。ですよね、使ってないです、ね、使ってないですダウンロードなんていう言葉あったんでしょうかっていうような時代でしたからね。今すごいですね、それ子どもたちがやってるわけですからね。それをね、あのプログラミングは2020年度から小学校で必修と今なっていて、本当に子どもたちがこう身近に今コンピューター、そしてプログラミングに接しているわけですが、風花さんっていつですか、ここパソコンとの初めての出会い。パソコンはでも学校に何台かあって、それこ そ, そうタイピングの練習したりとか、小学校中学年ぐらいの時かな、やったりしてて、でも本当に最初はそのマウスを使って絵を描いてみましょうとか、そんな簡単なところだったので、ブログラミングなんてそうですよね、そんな言葉も知りませんでしたっけ。私実は中学校3年間コンピュータ部だったんですよ。コンピュータ部だったんですけども、何してたかって、それこそタイピング早く打つ練習と、はい、あのソリティアカードゲームマウス使って、だからマウスはめっちゃスムーズに動かせるんですけど本当得た3年間で得た知識って、本当ソリティアとマウスとタイピングあんまりこう活かせない、全然活かせないもう今マウスなんならいらないしみたいなね今は小学生でこのプログラミング本当にこう思考ですよね、こうやって組み立てて何かを完成させるっていう、頭を使ってちゃんと作り上げるっていうのを今小学生からやってるということなんですよね。さあ、そして今回このイベントのタイトルにキャンプクリケットワークショップとキャンプとついておりますが、これはどういう意味なんでしょうか。はい、
キャンプは SCSK グループで取り組んでいる社会貢献活動の一つで、未来を担う子どもたちに向けた次世代育成です。2001年に活動がスタートし、全国の小中学生向けにさまざまなワークショップを開催しています。なるほど。こちらどういう思いでこれまで開催されているんでしょうか。はい、ワークショップを通していろいろな表現方法を知り、グループワークを通じて子どもたちに必要な社会性、他者や多様性を受け入れ、楽しむ心を育んでほしいと考えています。こちらのそのキャンプ、今回秋田初開催だそうですね。そうですね、20年以上やってるんですけど、秋田県でやるのがようやく初めてということです。はい、で、秋田開発センターが2020年4月に開設して、その時からずっとやりたかったんですけれども、コロナでなかなかできないという状況だったので、今回ようやくできることになって楽しみにしているところです。ね、この全国で今行われているキャンプのクリケットワークショップなんですが、これまで子どもたちがどんな作品を作っているのか少し見ていきたいと思います。ね、おもちゃ作りということなんで、まずこちらはなんか可愛い生き物がついてますね。で、何か丸い、これスピーカーにつながってるんですかね。そうですね、丸い穴がたくさん開いてるのがスピーカーで、はい、その左側がこれがクリケットですね。小さなコンピューター、こんなちっちゃいんだ。ね、もう本当にテーブルにこうやってポンってね、インテリアのように置けちゃうんですね。これはおもちゃをつなげて、例えばどういう動きができるんですか。クリケットに、スピーカーとモーターとつなげてるので、はい、そのモーターでくるくる回すので、右回りとか左回りとか何秒回るとか止まるとかっていうのをパソコンからプログラミングしてやる。そんな細かく設定できる。ここ今映像出てる画面のところにボックスがこう連なってると思うんですけれども、これが一個一個命令になってて、何秒回るとか止まるとかっていうのをつなげてってるんですよね。それを子どもたちが考えていって、ここで考えてた通りにモーターが動いたり音が鳴ったりするっていうのを、はい、子どもにやってもらうというところですね。これってそのプログラミングの思考を学べる、すごくいいことですよね。なんかそのただ回す、で止まって次右に動かすとかも、なんか何秒やってからとか、その細かいところ、その動きをするためにこう分割して考えないといけないんですよね。はい、それってこう、なんていうんですか、コンピューターのことに限らず、なんかこれからの人生において壁にぶつかった時にこれ解決するには、もう強行突破でゴーンじゃなくてこの仕事を実現するためには、まずこの人に説得して、この人を説得するためにはこのお菓子を持って行ってみたいな、そういうことですよね。いや、でもほら、じゃあなんで動かなかったんだろう、上手にってなった時に、あ、そっか、この動作ちゃんとその鍵括弧閉じまでやってなかったからだとか、そういうのが正確にね、もしかしたら生きてくるかもしれないですね。後片付けしてなかったからだみたいな。いや、トライアンドエラーですよね。そうですね、それをこう身近に本当にテーブルの上でその経験ができちゃう、はい、っていうことなんですね。いやー、なんか羨ましいですね、今の子どもたち。難しそうですけどね。難しそうだけど、なんか難しいって思う前にこう教えちゃうってことですよね。そうです、子どもたちもなんか勝手に進んでってたんで、あんまり大人がそばで見てても、子どもすごいなと思いながら見てましたけれども、はい、吸収力すごいですね。さあ、こちら初開催、秋田初開催ということですが、子どもたちにはこのワークショップ通してどんなことを吸収してほしいですか。はい、今回はキャンプクリケットワークショップという小さなコンピューターを使ってプログラミングしながら作品作りを体験する内容ですが、キャンプではプログラミングスキルの向上を目指すというよりも、そもそもこのような表現方法があるんだと知って興味を持ってもらいたいと思っています。で、今本当に話にもあります、まず興味を持ってもらって、まずはチャレンジ挑戦してもらって、でトライアンドエラー繰り返してほしいということなんですね。はい、一人ではなくグループで作品を作っていく中で、コミュニケーションや作品作りの過程での試行錯誤、うまくいかないこともあると思いますが、チャレンジすることも楽しいと思ってもらえればと思います。そのような体験を積み重ねることで、子どもたち一人一人が興味やコミュニケーションの幅を広げ、これから先社会に出た時にさまざまな人やものに関
関わることを楽しんでできるようになってほしいと思っています。はい、ありがとうございます。ではこちらのワークショップについて詳細ご紹介します。キャンプクリケットワークショップ、こちら日時は10月8日日曜日の午後1時から5時までとなっております。場所はこちらスタジオがある秋田拠点センターアルベの中にございます、秋田市民交流プラザとなっています。参加は無料です。お申し込みはキャンプのホームページからお申し込みをお願いします。こちらキャンプのホームページは秋田 SCSK キャンプというふうに入れますと出てきます。もしくはこちら今二次元コードが出ていますので、こちらから、申し込みをお願いします。対象は小学3年生から6年生まで、定員は20名となっております。で難しいのかなって思う方もぜひ一度挑戦してもらって、もうそこで、ね、トライアンドエラーして一緒になってこう作っていくっていう、その過程を、ね、経験してもらいたいなと思います。このキャンプさんではこういったおもちゃ作りのワークショップ以外にもいろいろされているんですか？そうですね、キャンプの中のいろんなワークショップがあって、今回一つのクリケットを使っているんですけども、その他にはドローンを使ったやつとか、そういった、あとオンラインでやったりとか、コロナ禍の時はオンラインでやったりとかもしてたので、いろいろあるので今後もやっていきたいなとは思っています。ありがとうございます。はい、では最後に視聴者の方にメッセージお願いします。はい、今回キャンプを秋田で実施するんですけれども、これまで20年以上全部で1200回以上開催してきたのが今回初めて秋田でやります。今回の開催にあたっては秋田市や教育委員会からも講演いただいてですね、実際、スタッフとしてでは地元の大学生にも参加いただくということで、産官学連携のイベントとなってますので、ぜひともお子様の参加を、スタッフ室を心よりお待ちしています。よろしくお願いします。ありがとうございます。キャンプクリケットワークショップは10月8日日曜日の午後1時からの開催で、場所は秋田市民交流プラザ、こちらアルベの中にございます。参加は無料です。定員は20名となっております。小学3年生から6年生までが対象です。ぜひ皆さん参加してみてください。本日のゲストは SCSK ニアショーシステムズ株式会社秋田開発センターの木野まさるさん、そして佐々木彩さんでした。お二人ともありがとうございました。ありがとうございました。